はい、私立恵比寿中学の前まりかです。高村ゆなです。はい、ということで今日はジャンプフェスタに行ってみたっていうことで、はい、はい、あの私たちがね、マッシュルの第2期の、エンディングを務めさせていただくんですけども、そのね発表があるということで、マッシュルのねそのステージ、ブルーステージに今日はちょっと遊びに行ってみたいなと思います。もう13時15分からなので、早速ちょっと急いで行きましょうか。行きますアドラルよ。マシ君とマシ君。次は、アシ君、アドラル。
君はアドラ寮じゃ。やりたいよね。くじって一番やりたいから人間一番やりたいのよ。しかもさ、このなんか A 賞もバスタオルじゃん。で、まあ、ラストラッキー賞もバスタオルの腹違いのね。ねえ、なんかこれ武道会ですか。もうそういうのワクワクしちゃいますよ私ね。でも個人的にめっちゃ欲しいのがあって、バックスター新賞見て、このキラキラなんですよ。殺仕様になってて、で大事なところがちゃんとなんか、あのマッシュ君の大好きなシュークリームが施されていたりね。そうそうそう、施されてたりね。マッシュ君はシュークリーム持ってますね。ねえ、かわいい。ねえ、レモンちゃんはハートですよ。かわいい。私のお知らんかっこよく決めて、でもきっとね、あの妹のね、あるんでしょうね。ちゃんとつけてるんでしょうね。欲しいですか。私はぬいぐるみマスコット。あ、ぬいぐるみマスコット、このサイズ感がかわいい。カバンにつけてある、ね、このドット君の表情めっちゃかわいくない。可愛い。口開けてるのめっちゃかわいい。フィン君もね、なんかそのあのフィン君のちょっとおどおどした感じがね、5人だけのグッズではなくて、ファンタールとかもちょっとね、他のモチーフとかみたいなのもあって、きっと